こんにちは、整形メイクのみゆです。お願いします。今日は福袋祭りということで、こちらのフレア ID の福袋を買ったので、こちらを紹介していきたいと思います。はい、今回はですね、ちゃんと充電があるのでしっかりと撮っていきたいと思います。すみません、この間シュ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 とかやっちゃって本当にごめんなさい。なんだこれはい、今回の袋はこちら、結構なんかレジャーシートですかっていう感じのバッグになってます。なんていうものかいまいちわからなくて、フレア ID かな、フレア ID、 ちょっと名残しますね、フレア ID の福袋は1万円でした。中身を知れる福袋で、もう中身は出るんですけど、実際に来たのはどういうものだったりっていうのを紹介したいと思います。でね、実際にしていきますね。まずはこういう感じか。まずはですね、ワンピースが入ってるんですけど、ちょっとこういう小花柄のワンピースになってます。で、こういう感じのね、丈も乗っちゃいますね。長めの丈です。ビヤヤヤーンはい、という感じでですね、ちょっとね、でも生地感が好きくない。わかりますか、この生地感、なんていうの、なんていうの、本当クシュクシュですよみたいな。まあ遠目から見たらわからないんですけど、生地感が好きじゃない。この柄はめっちゃ可愛いなと思って、この花柄のワンピースがついてくるなら欲しいなって思ったんですけど、正直この質感っていうのは好きではない。本当正直な話ですね。トップスがついてるんですけど、このトップスは可愛い。これは入ってて嬉しいものですね。近くで見てもしっかりしてるし、すごくね、ちょっとちっちゃいかな、ちっちゃいかな、これなんかちっちゃいかなと思えるのですが、ちょっと着てみてどうなるかですよね。トップスになってます。こんな感じ、結構ピチピチな感じになりそうですね。で、お次にこれどうなんだろうなーってすごい思ったもので、なんかこれはちょっと着れないかなーって、私にとってはあんまり好きじゃなくて着れないなーみたいな感じなんですけど、生地感は結構しっかりしていて、後ろにチャックもあったりで、レースの部分も可愛いですね。だが、しかしこれをどうやって着たらいいのかっていうのが、こういう黒いものに合わせてあげたら、意外とこれ黒いものに合わせてあげたら可愛いかもしれないですね。ちょっと後で着てみたいと思います。最後に、楽しみにしていた1万円の福袋の中に、まさかの豪華コートが入ってるという素晴らしいものです。意外と生地感がすごいしっかりして、このコート自体で1万円はいくんじゃないかなってレベルの、すごくいい生地のものです。生地感もわかりますか、結構サラサラしていて、これは1万円超えじゃないですみたいな感じのコートですね。ちょっと長めのコートになってます。留める部分がパチパチパチっていうボタンになっていて、簡単そうですね、着るのも。でも、ちょっと真冬に着るには寒いかなって感じなので、春先に着るにはぴったりかなっていう印象があります。ではちょっとね、実際に着ていきたいと思います。はい、では実際にこちら着てみました。丈感もですね、私は153センチなんですけれども、丈感もちょうどよく、地面にはくっつきません。で、とても良い感じですね。どうしてもやっぱりこのヤッホーヤッホーヤッホー、この生地感がね、あんまり効くない。もうこの袖の感じとかもふわっとしていて、肩もここフリルがあるので、ここにねちょっとフリルみたいなのがついてると華奢なイメージになるので、とてもすごい。ここでね、着物蝶々結びができるので、ここでウエストをちょっとくって絞ってあげることもできるし、ちょっとここに太めのベルトとかを入れてあげても、すごくおしゃれな感じに着こなせるのではないかなと思います。で、ワンピースはこんな感じです。で、上にこちらですね、先ほどの白のコートを羽織ってみたら可愛いんじゃないかなと思って、お金持ちな感じになれますね。でも私ちょっとブカブカかな、私結構ちっちゃい方なんですよ、背丈とかも。なのでちょっとでかいかな、なんか手がちょっとビヨンってブランってなるけど、ちょっとそういう感じで着るのならいいのかな。白のこういうの持ってなかったので、これは可愛い。ジーパンとかと合わせてもかっこいい感じに着れそうなので、最近のイメージがちょっと上品な感じの、イメージを自分の中では目指してるので、洋服の感じとかも。なのでね、結構ね、バブさん生まれたので、ヤオヤオヤオみたいな、ガヤガヤガヤみたいなのは着れないので
何言ってるか分かんないんですけど、はい、そんな感じでですね、ちょっとヨーヨー用系はあんまり着れないかな、うん、着てもいいんだけど、まあ、そういうのはちょっと控えようかなと思ってるので、こう、ね、ちょっと上品めな感じの服を見るようにしていて、これも結構上品な感じのコートに仕上がるのではないかなと思います。締めるとなんかね、結構ベイマックス感が出ちゃうんですけど、あのベイマックスすごい私好きなんですけどね、包み込んでくれる優しさというか、ちょっとよくわからないんですけど、あのね、なんかよくわからないんだけど、そう、これね、ベイマックス感が出ちゃうかな。まあでもシュッとこうね、なんかこう髪の毛とかもすんなりしたらおしゃれかなね。コートはこんな感じになります。でもワンピース遠目から見るとめっちゃ可愛いですよね。ではお次にですね、こちらです。トップスはやばい。だってあの父が垂れてきてしまっていてね、授乳をするとお母様方は分かる方はいらっしゃるかとは思うのですが、父がね大変なことになるじゃないですか。なのでこのトップスはちょっとやばい。ここがもう牛ですか、牛ですよねって感じなんですけど、ピチッとしすぎてて、私本当にパリがやばいので、これはやばい、これはやばい。細い方とかはすごく可愛くなせると思います。でね、このスカートですよね。スカートこれマジで難しい。このスカート本当に難しいと思います。このスカートどうしよう。このスカートに合わせる、こういう黒い方がいいのかな。まあこういう紺のあのものに合わせたらまあまあいけるかなって感じはするんですけど、ちょっとこれを外に着ていきましょうってなったら、私的にはちょっと難しいかなっていう感じがしますね。ウエスト感は後ろがこうゴムになっているので、後ろ向いた感じは、でも後ろ向いた感じちょっとお太さに見えるかな。お太さでやるのはちょっと太って見えるってことですんー、なんかこれは難しい。もし上を脱がなかったらこういう感じのコート着ちゃえば、まあどうにかこうにかなるのかなと思うんですけど、まあこのコートを1日脱ぎませんよって日だったら、あの紫のスカートはこうやって締めちゃえば、下からこうねレースの紫が出てすごく可愛いと思います。っていうかさ、この下にね、あの実はね紫のやつ着てるんですけど、さっきの紫のやつわーって感じなんですけど、これまた紫魔人再びですね皆さん、紫魔人再びです。紫魔人再び、あ、紫魔人再び、紫魔人感じですもう家でこんな感じなんですよ、ずっと。やばいですよね、本当私っていう人は。ちょっとこれは結構私的に紫のやつは2つともあんまり好きじゃない。好きじゃないというか、上は可愛い、上は絶対可愛い、おっぱいがなければね。春とかね、この色とかすごくおしゃれに映えるかとは思うのですが、コートとかを1日羽織るデーでしたら大丈夫だと思われます。はいはい、という感じでですね、今回はですね初めての福袋ということで、ジェラピケも初めて買ったし、レア ID のあの福袋とかも初めて買ったんですけど、やっぱり福袋はすごい大好きなブランドで、当たり外れのないブランドだったらいいんですけど、今回のこのレア ID の福袋は結構私的にはコートとワンピースは着れるかなっていう感じなんですけど、紫のあの上下は難しいなと思いました。紫のあれはね、私の体型の問題なんですけど、ちょっとねスカートに関してはちょっと難しいなっていう、どうやって着たらいいのかなっていう感じがしました。はい、今度またインスタグラムとかにあげたいと思っております。という感じでですね、今回は福袋の紹介でした。この間のね、あの動画ではね、シュピシュピシュとか言ってたからご挨拶ができなかったんですけど、ちょっと今年は明けましてっていうのはちょっとね、できないんですけど、今年も皆様よろしくお願いいたします。この間すごい言いそびれてしまって申し訳ないです、本当に。はい、いつも動画を見てくださりありがとうございますね。ねって何はい、という感じで今年はですね、たくさんたくさんママとしてもメイク動画としてもどんどんこうステップアップしていきたいと思っているので、ちょっとねこれから精進してまいります。はい、では今日も見てくれてありがとうございました。バイバーイ。